この動画はご覧のスポンサーの提供でお送りします。勝負です。はい、まず麺を入れます。はい、じゃじゃじゃーん、自作熊の手。自作なんですか？自作です。熊の手は〇〇の人でれば手に入らないので。なるほど、それで自分で書いて、はい、熊の手入りました。これにごま油入りました。シャーシャー、いくぜ。これは何ですか？これはね、醤油だれに見せて作った。なるほど、醤油だれ研究されてるんですね。某ラーメン店の大ファンということで、はい、自分でその味に近づけるようにいろんなものを作ってると。素晴らしいですね。知らないけどそういうラーメンやらねえから。そしてチーズ、はい、明太子そばのスープはライトな豚骨スープが入りました。うまそうですね。麺が上がります。はい、麺が上がりました。そして明太子を、明太子をダイブダイブ、完成。大丈夫ですか？チャーシューでいきます？チャーシューでいいですか？チャーシューでいいですか？さあ、女房さんが早速6月限定の、すぐ名前忘れちゃうんだよね。どうでしょうかね。6月限定の、あったかい汁ありと冷たい汁なしから選べるまかないから生まれた明太子そば。こちらはね、あったかい汁ありの方ですね。汁ありもなかなかいけるぞっていうことで、今女房さんが食べているのが汁ありのあったかい方ですね。おー、明太子に少しずつ火が通って、バラのりうまそうだな。俺の大好きなキクラゲも入ってるからね、美味しそうです。すいません。ライトな豚骨スープと明太子がナイスなコラボレーションです。今回は冷たいタイプは食べなかったんですが、これから暑くなってくるので冷たい方も食べてみたいな。お次は6月限定の一杯です。食用アーマガエル。秋田県大仙市大曲上栄町にある麺屋ジュロヘイは、月限定メニューや毎週日曜日のゲリラ限定メニュー、その日にしか味わえない一杯が楽しめる。きっとあなたのお気に入りの一杯がそこにあります。365日年中無休です。はい、つけ麺の麺入ります。つけ麺です。次はつけ麺の麺、何グラムですか？180グラム。あ、180。あ、明太つけ麺美味しい。あ、はい、
ドカッと。ああ、豪快ですね。ちょっとこれ、しょっぱいっす。麺と絡めるとしょっぱめってことね。はい。これはわかめですけど、うちは黒バラのり。黒バラのり、美味しそう。うちはって、日曜日しかやらないんですけど。うん、合わせ。はい。おお。完成でございます。はい、お待たせしました。あのネギ混ぜつけ麺ですよ。はい。あのネギ混ぜつけ麺。あのネギ混ぜつけ麺。いただきます。うん、酸っぱい系だ。ネギあら、ネギもたっぷり。うん、麺同じなので、これもぐるぐるっと混ぜた方が、ぐるぐるっと混ぜた方がちょっとネギしょっぱいと思うんだよ。はい、この麺と和えることで、そう、チャーシューがね、細かく切ってあるんですよ、このネギと一緒にね、濃いめのタレで。そこにバラのりとネギがこう混ざってですね、麺は180、喉乾くそうです。うん、食べてんの。うん、つけ麺としてもね、こんな感じですごくぐらして、うん、まだ食ってねえさ。これとっても美味しいわよ。明日の6月2日、1日だけのゲリラ限定、ぜひご賞味を。うん、辛味とか言うな。あ、なるほど。あ、そういう手もありますね。うん。あそこの一点、だけ大曲がりのハンバーガー屋さん。そうみたいですね。はい、今日動画出ます。来ちゃうんだ。はい。ごちそうさまでした。今日もラーメンを食べて幸せな気持ちになれました。この動画はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。食用アマガエルチャンネルをメンバーシップになって応援してみませんか。特盛コースと大盛コースからお選びいただけます。メンバーだけの限定ライブやオフ会の案内など、メンバーだけの特典をご用意しておりますので、ぜひともメンバーになってください。よろしくお願いします。